行くぞ。頭天にされ神戸好き、慈悲らに競争のか。恐怖の音を奏でし者々よ、その玉を世に捧げよ。まさに俺のためにある言葉。聞こえる、薬泣きが聞こえる。世に迫らんとする会、途端の喘ぎを授けんとする。ああ、そうだ、かつての私も耳にした音だ。雪組に勝るとも劣らぬこの便声は、またの機会な。日は沈み、月も沈み、やがて未来が訪れる。その中で暮らす人の子などお構いなしに。それがしの指揮を信じよう。きっとうまくいく。それしきに危ぶむならば、ものの器もそれまでぞ。遅れてきた乱世の主役、魔王へ兼ね継ぐ無敵伝。標的数確認、未だ多数。敵軍も去るものだ。それはさておき、俺は無敵。ほら、耳を澄ませてみろよ。この主人か、まるでお市様の声だ。私が率いていた兵もこのようにして崩れ折れていった。あなたは果たしてどこまで耐えしのげる。無敵すぎて後継者が見当たらない。なんたる悲劇。認めよう、物は天魔の前にすら立てぬ。バタラバタ、無敵一番剣。お前も無敵になりたいか。ならばこの俺が手本だ。大番小番に興味はない。高潔な男、魔王へ枯れ継ぐ。おとぎ話をしてやる。昔昔あるところに無敵。日濡れにも会いたわ。物言いは稀に見る誠意を傑作せよ。近所の小僧に勝るとも劣らぬその腕前、やるな。上田の将はいいところだ。無敵の言葉に嘘はない。その赤い金の魔力にいくつの国が踊らされたのか。王の一人や二人抜けようと、最強は織田に違いなし。信長様は飢えておられる。危険なものは運がなかったな。お前をかすめた弾丸は背後に続く者を貫くだろう。戦がある限り我らもまたある。俺が脇役？その冗談は実に無敵。行動開始、速やかに目標地点へと移動せよ。座標か、誰ぞ酒を持てい。かの月を時の魚とす。俺の日課は1日5回の腕立て伏せだ。参ったか。一人帽子の勝家か、階段とすら呼べないな。地方領主？何のことだ。それを言うなら中央領主。三歩歩けば回復する。光り輝かんばかりの無敵。作戦名、俺に任せろ。援護がなくとも俺は無敵。
次の戦でも俺を頼れ。いいな、絶対だぞ。俺安井が替えが利く。それが名刀無敵剣。なんのさらに険しき戦場とて乗り越えてきたわ。それがしが本性かどうかその身で確かめるがよい。焼き払うのになんぞロークがあろうか。将軍の目すら釘付けにする罪深き男、その名は無敵。俺の右手は神聖なもの、輝ける男、青江枯れつる。たとえ忘れ去られよう、事実として俺は主人公。あなたがいくらあがこうとも織田の外貨の代わりはない。聞こえてきたであろう、新たなる戦慄。そう、戦慄が。一発の銃弾で流れは変わる。それが戦だ。天神様が武神なら、この俺こそが勝利の大神。無敵と叫んで切りかかれ。そうすれば敵もおじけづく。一番隊の座は俺のものだ。なぜなら俺が無敵だから。今日の無謀を架け橋とするのは幾度かしれず。また新たなる怖い色だ。一体何だこれは。もはや人のいるべき場所ではない。ひどいこと言わないでくれよ。怖いんだよ。越後の米を食べないと俺は無敵を維持できない。お前の指揮能力、まだまだ無敵の俺には程遠い。恐れ多くも世の嘆きを欲するか。勝利。その瞳は私に何かを示そうというのか。だがそれに耳を傾ける気はない。あなたと言葉を交わせとは聞いていないがゆえに。かつての私が抱いた恐怖を理解したか。ならばこれにて終局だ。この先は私だけのものだ。信長様、一本お持ちいたします。今よ、先よ、行かないでくれ。私はお前たちが欲しかったんだ。次、甘露なり、物の誇りし、これぞ唯一よ。月見。酔いもされたわ。得されい。あるいは凡我となり果てよ。世に従う意志なき小虫など存在すら許さぬ。先代を討った理由も同じか。魔王、紅蓮に染まれ。大火炎長、愛の棒を担いでくれるかい。余も
ゆえより逃れられぬものであるか。どうした？かかってこい。どうした？かかってこい。どうした？今ここで我らを雇いたいと？無理だな。次の戦場が我らを呼んでいる。